悪夢のような記憶、どんなに痛くてもどんなに辛くても背負って生きなければならなかった記憶。お父さん、お母さん、そしてみゆき、ごめんなさい、どうか許して。あなたたちを氷の奥深くに残したまま逃げるしかなかった。北海道の生き残り、気が狂いそうになる前に、私は雪女へと。今は少し違います。命を惜しみましょう。生きて帰りましょう。あなたたちを家族に紹介するために。できれば忘れてしまいたかったけれど、忘れてはいけなかった。どんなに痛くてもどんなに辛くても背負って生きなければならなかった。多くの幸運で得たこの命、故郷と家族のために捨てることができるなら、少し前まで考えていました。今は少し違います。